Feel the Water Fall。 少しでもたくさんの皆さんに滝の魅力や素晴らしさをお伝えしたい。それが滝チューブのテーマです。僕はナビゲーターの滝チューバー K です。ぜひぜひ最後までご覧になって滝を身近に感じてくださいね。それでは早速参りましょう。本日ご紹介する滝ははい、滝チューバー K です。ポッチ、車中泊日本滝百選弾丸ツアー、南関東東海編、第7本目の滝になります。第7本目の滝は静岡県静岡市葵区梅ヶ島にあります安倍の大滝をご紹介したいと思います。それでは早速行ってみたいと思います。
はい、阿部の大滝、滝直下、到着いたしました。
日ご紹介した滝はいかがでしたでしょうか。よろしければ動画へのいいね、コメント、滝チューブへのチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それではまた次回ご紹介する滝にご期待ください。ご視聴ありがとうございました。